菜種梅雨、快晴の後の曇り空、そしていつの間にか降り出した雨、対照的な空、晴れと曇りと雨を繰り返し進んでいく。いつも晴ればかりならばいいかもしれない。ただ、曇りや雨もやはり必要だ。今日は曇りの中にいる。やがて雨が降るだろう。この心に雨が降ってしまうこと、それは自然なこと。降り出しそうな自然を見ている。菜種梅雨の空、寒かったり、暖かかったり、時の流れを表している。こうして季節は春を迎えている。